こんにちは。遠藤機械工業株式会社です。私ども、新品、中古、工作機械販売、および周辺機器等の販売等を行っております。また、機械買取等のご相談もございましたら、お気軽にご連絡お待ちしております。よろしくお願いいたします。